ところご容赦くださいませ。あら、その輝く六枚羽の杖はガブリエル様の。なんと美しい。人知れず森深くにたゆたう小川の水のようにきらめいて。ごきげんよう。私はガブリエル様の寵愛を賜りし姫、エウロペと申します。以後お見知りおきを。今宵はガブリエル様のご用命でこうしてはせ参じました。驚かせてしまいましたか。弁解の余地もございません。私、ガブリエル様が期待を寄せるお方がいると聞いてからずっとあなたのことが気になっておりました。あなたがガブリエル様にとってどういう存在でいらっしゃるのか、どうしても知りたいと。はばかりながら、今宵こうしてあなたにお会いしてみてもその実感はまだ伴いません。どうか私にもガブリエル様がお認めになったあなたの力を見せていただけませんか。心配は込むよ。私はあなたの味方です。その私が今宵あなたに水の試練を与えましょう。これまでに培ったあらん限りの力と技を存分に見せてくださいね。定めとならば相まみえよう。ブンブン。まあ見てろって。さあかかってこい。ぶっ飛びますよ。角度は低いで速度は。ちょっとは湧いてきたぜ。ちょっとは湧いてきたぜ。ビンビンカーッ。ポイントです。伏せろ伏せろ。その希望はかなくないだか。またね。体が重いかも。サンキュしませんわよ。応援してますわよ。私に任せてくださいな。落ち落ち。さあかかってこい。アストラスプレッション。どうですの。希望、チリ、そのようなもの。まあ見てろって。希望と絶望は表裏一体。本気で参りましょうか。ピンピン。いやいや、どうだ。ホイスホイス。いや、崇高なる星々にその身を捧げよ。飛びます、飛びます。
知る。刮目せよ。さあかかってこい。ぶっ飛びますよ。応援してますわよ。満天の星、この世を照らせ。参ったな。元気になりました。ぶっつぶ、こっから全力な。なあ見てろって。メテオスラット会長ランナー。え、大したことありませんね。夢忘れなきよ。ふふん、まあ当然だな。ガブリエル様がお認めになった理由、この身をもって理解しました。戦いに全身全霊を注ぐあなたの姿に幾ばくかの美しさすら感じました。称賛せずにはいられません。このエウロペ、ガブリエル様と同様にあなたのおそばでお力添えいたします。まもなく朝露が日の光を浴びる頃、どうぞ残った安らぎの時間に身を預けてくださいませ。ではこれにてごきげんよう。あなたのおそばでお力添えいたします。